ジカルデザイナーシナパンです。 YouTube 体育大学トップアスリートフィジカル分析編、今日は日本のレジェンド3人目でございます。入口正史選手でございます。めちゃくちゃちっちゃいんですよ、ちっちゃいんですよ。日本人みたいな体型なんですよ。でもストライドがやばい広いんですよ。入口選手は日本人のある弱点を使うことでストライドをバカみたいに伸ばしました。活目してください。というわけでですね、入口選手です。来ました。来ました。日本人レジェンド祭り第3弾でございます。入口選手ですよ。どうですか皆さん。私の、日本レジェンドスプリンター、まあ、いろんな人いますけど、僕がこの3人挙げました。伊藤浩司選手、朝原選手、そして入口選手。なんか僕の中では、これね、脈々と日本のスプリンターのね、系譜っていうんですか、こう受け継がれてきたこの3人なんじゃないかなって僕は思いなんですよ。ちょうどこの入口選手が、まあ、桐生選手、山形選手のちょっと前の世代って感じなんですよね。まあ、末継選手とかと被ってるのかな、ちょっとこのその辺ちょっと頭しっかりないですけど、そういう、なんかね、最後のこの伝承者って感じのイメージがすごく。多分実際ね、伊藤浩司選手と、浅原選手ちょっと被ってるぐらいで、伊藤浩司選手の方が先に引退してちょっと指導している場面とか映像であったりして、で、浅原選手が、指導してたのも入口選手なんですよね。東京ガス時代ですか。大阪ガス。あ、大阪ガスですか。絶対間違えちゃいけないね。絶対間違えちゃいけない。東京と大阪絶対間違えちゃいけない。大阪ガスですよ、皆さん。大阪ガス。絶対東京ガスじゃないです。大阪ガス時代に支持を浴びてたのが浅原選手。なんかその、欧米人とね、もうバチバチに渡り合ってた浅原選手の指導を受けたのが入口選手なんですよ。なるほど。で、これ浅原選手の話になっちゃいますけど、浅原選手、なんか僕が調べた中ではすごい柔軟な考えの持ち主の方のようで、なんか多分あんまりこの動画では取り扱ってないですけど、古武術家をね、高岡秀夫さんっていう高岡秀夫さんっていう、あんまり取り扱ってないですけど、めちゃくちゃ出てくるわ。古武術家の先生に走りスプリンターで極めてる人が体の使い方聞きに行ったりとか、多分もういろんなで、しかも欧米の筋力トレーニングとかもしっかりやって筋肥大させたりとか、なんかもう自分に取り入れられるものは、あらゆるものをバリア張らずに取り入れてきた人が先生だったんですよ。だからこそ入口選手ってめちゃくちゃ唯一無二の走りするんですよ。だから多分押し付けなかったんじゃないかなって僕は想像してます。めっちゃ妄想です。これも楽しいですね、妄想するのね。だから本当唯一無二の走りをしてます。で、今まで日本人だからこそ、まあでかい筋肉は使えないから内転筋で勝負しようっていう話を、まあ、伊藤浩司選手はしました。そして、浅原選手の中では、浅原選手ほど、黒人みたいな筋力持って足の長さとか大腰筋、ハムストリングスの力を持ってしてもフォアフットではなくやっぱりフラットスイッチで勝負してたとか、なんかこうちょっとネガティブな要素がありながらも日本人の良さを見つけてってとこじゃないですか。違うんですよ。農耕民族、短足、低重心民族の日本人の強さを分からせてくれたのがこの入口選手です。ストライド知ってますか皆さん。2メートル30センチですよ。170センチぐらいですよ、身長。ちっちゃい。やばいですよ。シラパン170センチなんですよ。同じなんですよ。ストライド188センチです。僕のマックススピード乗った時のストライド。やばいんですよ。やばいな。すさまじいストライドなんですよ。超すごいじゃん。だから確実に、まあ、筋力とかでだけじゃない、説明できないストライドを出してるわけです。何で出したと思いますか？何思い浮かべますか？日本人の骨格。骨盤着目してみてください。見てください。あれ、武田鉄矢。武田鉄矢。もうこれは。バカチンガですよ。武田鉄矢ですよ。レジェンド。全然やってくるじゃん。日本人レジェンド、ね。マジレジェンド。この時、骨盤どうなってると思う？この時。浅川パウエルは、こうですよ。うん。武田鉄矢。武田鉄矢出すな。後傾してるんですよ。あ、日本人ってと、まあ、黒人選手の違い、骨盤で言ったら前傾か後傾か。黒人選手お尻がプリッとこう上がって、確かに骨盤前傾してるんですよ。こう反ったようなね、胸を反ったような姿勢が通常時ですよね。日本人姿勢はやっぱり、骨盤が後傾、後ろに寝て少しこう、まあ、猫背までいかないですけどね、少し丸めたような骨盤の使い方が、まあ、ベーシックな骨格なんですよ。これ走るのに向いてるのがなんか前傾だって感じするじゃん。うん、そんなことで、マジで、分からしてくれた、この人。すごい、気になる。まあ、
こういうことですよね。さっきお話した時、通常時前傾してるのが外国人、うん、日本人はちょっと後傾してません。こっちが前です。おへそこっち、お尻あっちです。走る時に足を蹴っていくから前傾してった方がなんかね使えそうなイメージあるじゃないですか。でもこれイコール通常時前傾してるんで前傾の幅は少ないっていう考え方できるんですよ、うんうんうん、でいつも後傾してる日本人は後傾してるから前傾が作りやすいっていう風に考えることもできるんです。そして入口選手の画像動画ドン見てください。ちょっとね他の動画で末次選手の動画で骨盤をこう前に出して足を出していく動きを先導すると骨盤のこの前後の入れ替えで足を振り出していくってお話しました。末次選手はそのような動きをしてます。そこに比べて前後だけじゃなくてちょっと見てください。少し下に向く動きがあるんですよ。前にだ骨盤が出ていくときに少し下にグッと、向きを変えて下にちょっと落ちるような動きがあるのが入口選手の骨盤の動きの特徴です。これ前傾を使ってるんですよ。なるほど。これ前傾するとどういうメリットがあるか、足がついてる骨盤があって足がついてますよね。まあ骨盤で立ってる状態だとこの足がついてるこの関節の部分が下向いてます。そいつが前傾すると進行方と逆向き地面を蹴っていく側にこう骨盤を向けれるんですよ。だからこそ足が蹴る可動域が広がるんですよね。しかも股関節の伸展もすごく強く出るんで大腰筋もも上げる筋肉が伸ばされて伸長反射勝手に収縮してももが前に出るっていうのももっと深くできるわけなんですよ。この前傾を使うっていう前傾はできないじゃなくて後傾だからこそそこの可動域はあるからそれ使っちゃおうぜっていうのが日本人の可能性を示してくれたなっていう感じがするんですよ。これどうですか皆さん。まあなんかねよく、まあ、足がこの辺から生えててこの辺からもう蹴っていくようなイメージだよとかいうのはまさにこの動きなんじゃないかなと。ここからもう、脊柱骨盤から足を蹴っていく動きに参加させるのを極めるとこんな動きになります。じゃあこの動き身につけていきたいと思いませんか。低重心骨盤後傾農耕民族の皆さん私も含めですが短足こそこれやろうぜ。なるほど。短足のシダパン見してやるよ。行こうぜ農耕民族農耕民族農耕民族言ってますけどね低重心でよかったとお皆さんが言っていただけるようなトレーニングシダパン考えました。低重心なんでシダパンもねやっていきましょうか。はい。じゃあまずですね骨盤が前に出るってどういうことか。いつも私こうです。座ってる時ならば次の場面は立って喋ることに気づき立つでこの切り替えで立ってた時あ次座って説明するんだって座る。なんかここがうまくいかないしなバーンしたね準備不足、うん、座ったところからあえて始めたのに立って説明するんだなってことに気づきました。はい。足を前に出していきます。股関節で前に振り出す、はい、後ろに蹴るこの繰り返しですよね。はい。この時に骨盤がやってる動き前にじゃあ後ろに足が蹴ってる時に逆の動きする先導して骨盤前に出るとまだ足後ろに蹴ってますよ。ここは時に付け根は前に出るとそれにつられて足が前に出てくる、うん、で足が前に出てる過程でも次の動きを先導して骨盤が下がる。そこの骨盤の動きに先導されて足が後ろに蹴っていく、うん、こうやって足が動く前の動作を骨盤がしていくのを骨盤が前に出る下がるっていう動きをしているわけなんですよ。なので骨盤を前後に動かすのがいいんじゃないかとそういう動きがありますよって話をちょっと末次選手のね動画でやったんで詳しくはそちらを見てください。で今回は下に向ける、骨盤の前傾の動き通常こうやって後傾になってるから前傾の動きをこれにプラスしていくというお話でございます。じゃあまず皆さんようやくここで座るんですよ。なんで最初ここで始めたのかずっと考えてたんだろうね、だもんね。知らん。考えてた。不安なんだよ、俺だって。時間内で喋れるから。これ、大変だから、マジで。実はこれ、何回も撮り直してます。一回でこんなうまく喋れてないです。そうですね。だって、25分とかだったら嫌でしょ。嫌だね、いい。見たくないね。俺はいいけどね。こういうトークもいらないんですよ。骨盤、じゃあ皆さん。上前腸骨棘というところがあります。へそから両サイド行ってください。柔らかいねプニプニしてるね、うん、そこから下行くとゴツッと、まあ、あれでしょこいつです骨盤です。このなんかね出っ張りがあるんですよ、はい、まあ、ぜひ探してみてください。そいつでがどっち向いてるかで前傾後傾を判断していきます。そいつを前に出しましょう。今右前出てますね、うん、で下げます。右が後ろに引きました。これ前後の動きですね。これだけでも骨盤の動きのトレーニングです。
これ膝盤ね、骨盤の動き走ってる時にめちゃくちゃ出ないんで、すごいいい森モットだと思いますよ。左右差あるんですよ。はい、前に出てますね、はい、こっち向きでいきましょうか。引いたとこから前に出す、前に出す、動きはまあ悪くないんじゃないかなと思います、うん、これに前傾、傾ける動きを入れていくので、ゲップが出るんだよな。死ぬのかな。前傾の動きを入れるので、体の向きを傾けます。傾けて前に、前斜めに骨盤を落としながら前に出してきます。引く、前に出す、引く、前に出す。ここ見てくださいね、ここ、ここ見てよ。前に出す、引く、前に出す、引く。これで体が前傾しているからこそ前に出そうとすると、前に行きながら下に落ちる、ちょっと骨盤落としながら前に出すような動きが出るんですよね。まあ、立った状態から落としながらこうやって前に出すのも全然いいんですけど、手をつくことが私ちょっとおすすめですね。今右の動きちょっともう一回見せますよ、はい、ここ見てくださいね、こういう動きです。で、最初はこうやって可動域を大きく引く、前に出すっていうのをやってください。 できたら早く後ろ引いた状態から前斜め下に出ていく。で、私これ可動域かなり狭い方です、うん、いける人はもっと地面に近いくらいまで行っちゃっていいです。ちょっと狭いね。でもこれね、右の方がいいんですよ。左、俺左の方がストライドが短くなるんですよ、うん、なるほど。一脚の時にこの動きかなり僕は自分の課題だと捉えてて、ほうほうほう、いきますよ。最初から速いの見せちゃう。はい、行こう。しゃ、なんなんだよ。マジだよこれ。やば、これぐらいしか起こない。めちゃめちゃちっちゃいね。で、ケツがもうね、つりそうになる。股関節を伸展する動きだから電筋、うん、大電筋の動きも大事なんですよ。あ、もうめっちゃきついもん俺、これで釣りそうになる。すごいなこれは。なんかここまではいけんだけど、ここから先がいかないでしょ、なんか、うんうんうん、前下に、うん、多分右の方が全然いってると思うよこれでも。ほら、この本当だ、スムーズじゃん。多分左はこの辺までしかいってない、うん、ほら、ここで止まる。全然じゃん。結構来る。油断すると来るよこれ。ちょっと僕は右左で骨盤見た時に、ちょっとね、また何かの期間で話せればと思いますけど、実はですね、右の方が、後傾なんですよ、左が前傾なんですよ。だからそこの骨盤の歪み、通常時歪んでたりするんで、そこの差が多分僕は結構左のストライドに影響を与えちゃってる。もう前傾してるからさらに前傾ができない。これどっかでまたね、そのチェックをとかお話しできたらと思います。というわけでですね、骨盤の前傾を生かす、ストライドの伸ばし方ですね、入口選手が教えてくれた、通常時日本人は骨盤が後傾しているから蹴るときに前傾を加えてストライドに、伸びを出していこう、日本人、低重心で骨盤後傾している日本人だからこそできる地面の蹴り方でございます。いろんなね、今回ね、日本人の骨格っていうのをちょっと考えてみましたけど、まあ、なんとなくのイメージもんですよね。高重心、低重心とか、足が長いとか、胸反ってるとか。で、これもっと勉強していくと、多分ちゃんとね、日本人の歴史、その農耕民族とか言ってましたけど、も本当にそういう文明とかの変化で、ヒップホップを学んでる、じゃあアメリカ人がバスケが上手い理由っていうのは、やっぱ縦揺れでリズムを刻んでるから、上下動の動きが得意な、バスケって上下動の動きがすごくあるんで、それが得意。日本人はなかなかそこの動きが苦手とか。なるほど。やっぱりその民族性ってのは出ます。個人単位で生活習慣とかトレーニングを考えるだけじゃなくて、もう DNA ですよね。うん、何万年とかけてきたものが染み付いてるっていう前提で自分の体を見てみると、まあ一個の見方になるかもしれないってことを今回学ばせていただきました。で、ここからね、先ね、ちょっとまたこれもいつかやりたいですけど、文化がじゃあ影響を及ぼすんだったら、じゃあ発生学、人間がどう生まれてどう二足歩行になってっていう話だって、もう何億年と蓄積されてるじゃないですか、うん、それね、もっと人間の体の本質を理解するのに理解しとかなきゃアスリートとしていけないとか結構含まれてるんで、いつかその辺もやっていこうと
思っております。最後小難しい話をしましたが、以上が、日本レジェンド3人目入口選手のカードの使い方でした。また、やってほしいアスリートとか、まあ、2週目でも構いません。見たいカードの動きとか何でもテーマがあればぜひともコメント欄で募集してますのでリクエストよろしくお願いします。そしてですね、私オンイングマークスという治療院やっております。足が短いから話聞いてほしいと自分農耕民族やってますと農家の方も全然こぼれません農家やってるから早くなりたい、そんな人ぜひ概要欄見てねチェックしてもらえればと思います。来週もぜひフィジカル分析の方を活目してください。ではまた。